気でいくぜ。PG。ヤーロさんこんばんは。どうもどうも。いやー今日も寒かった。一気に冬が来た感じがして判断が結構これ当たるよね。それ距離が近いからウーバー贅沢してるね。どういうことウーバーどこかとコメント間違えてないですかウーバーマッチエントリー。はい。はい。ステージ BGS まあまあ食べてないですよ。晩ご飯は今日食べてないです。お昼いっぱい食べたから。基本なんかまともに食べるのは1日1食っすね。いやー食べると太っちゃうから。別になんか拒食症とかではないんで。こっちとどっちが判定下に強いんだろうな。こっちの方が強そうだね。そういうわけじゃないです全然。むしろほとんど吐いたことがない人生に。表だけもちょっと用意しておく。なんかマイだとマッチングしないんだけどなんでなん。テリーをやれってことかこれ。マッチングしねえなと。なんでマッチングしないんだこんなテリーだな。じゃあスマートテリー行こう。戦いたくないって避けられてる。
そんなまさか。手でいくか、じゃあ。さこちゃんさん、こんばんは。厳選してるのかな、こんばんは。ゆきゃんさんもこんばんは。なんかやっぱレート戦マッチングしにくい説、ちょっとやっぱあるような気がしてますね、今やった感じだと。こっちですぐマッチングしたら笑う。私と一緒に生活してすぐ太る、指摘されて俺がしょんぼりするかどっちか。こんばんは、ゆきゃんさん。いや、僕すぐ指摘すると思いますよ。食べ過ぎっすよ。ストレスを食欲で緩和してる。まあでもね、分かります分かります。そういう時期僕にもありました。ほらすぐマッチングするもん。ほらマッチング早いもん。前だとマッチングしないのに。どうなってんだよ、おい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 。若者の同級と付き合ってた時マジやばい。まあそういうストレスはね、まあなんかそうね、なんか食べちゃったりとかね、いやなんか夜中にドカ食いしたりとかね、ありますわな。やってね。あほごめん、打った。やってね。それね、なんで打ってんのそれ。俺安い安いなこれ。まあまあいや、お得なゲームですね。そう、笑顔になれるから。飛び職の人誰？飛び職って誰ですか？何の話されてます？うまい。痛い。まあうまいね。起遊してた LR 同士マッチングさせるシステム到着。いやー、そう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 、ほんとそんな感じっす。相手のキャラ、これドンファンです。そう、ほんと多分そんな感じだと思う。ごめん。なるほど。なるほど。
やってねえんだけど、間違えてる間違えてる。やばい強い。レジェンドで当たらない会員使いサブアカ作ってカジュアルそんなのあるんだまあでもね、そうレジェンドでねマッチングしないのよマジで。これをハレゴラさん知らない人っすよね。確かにね、最低ランクでカジュアルこもって要は初狩り見たくなってるってことでしょ。もっと下段たち壊しよう。これちょっと手動でもいいな。ここら辺のちょっと圧も必要そうだ下段で。そうなんですね。なんか多分 SL 系の人ですよね多分ね。だから多分俺があんまり知らないんだと思ううまいっすよねあの人ね。KOF のプレイヤーなんだもともとは。なるほどなるほど。もうちょっとねそのレジェンド帯が増えないと多分レート戦がねちゃんと機能しないんだと思うんですよね。それだけで不機嫌まあなんか一人でやってると多分そうなるかもしれないですね。僕の場合は配信してるからなんか雑談もできるんでなんとか乗り越えられるけど直したくはあるんだけどそう俺とハレゴロさんしかいない世界線になってんだこれ。もうちょっとそうだな OK 修正していこう動きを。安いごめん殺せたわ。2人だけの世界だねハレゴロさん僕たちしかいないよ。スマートテリーでごめんよ。あごめんまあソリーホモじゃないオーケー。才能にかまけてばかりじゃいけないよ何その設定はいけないでしょ。
ごめん痛い。痛すぎ。これで締めてもったいね。オッケー。あーバカバカバカ。いやーよくない。最悪なんだけど、まあ、バーンナックルでよかった普通に。クラクシュン。ごめんソリー。安いごめん間違えた。ごめん。ソリー。なるほど。うわーやらかしたこれ。なるほど、もったいなかった。もったいねえ。あーごめん。ねえごめんごめんごめん。やらかしてる。また同じことやってる。かっこいい。さあワンボタンゲーザーをちょっとちらつかせていきたいな。ゲージを回していこう。うわ痛えそれ。そうねクラックシュー。あれクラックシュー。バカだれ。クラックシュートはどこら辺で使ったらいいかな。ジャッククラックしか使えないけど。使いどころ、ジャッククラックのいい使いどころをちょっと教えてもらいたいですね。ゲージはまだないんで。使っていく。うまい。足らないなこれ。すまない。強いライバルは大歓迎さ。またジャッククラックってガードでマイナスだよね。だってね確定こそないもの。ダッシュが多そうな突っ込んできそうなところで牽制。あーなるほど、置く感じだ。まあここダッシュから走り切ってこられてもまあまあいいし、ダッシュから小ジャンプとかで攻め込まれてもクラックシュートで引っかかるからなみたいな、そういう感じかな。
今置き技でこれとか使ってるけど、これ飛ばれた時のリスクが半端じゃないからガードマイナーによね。そうね。感じね。そうね。意外とでもここ前進距離あるよね。こっからでも届くんだもんな。まあスカだけちょっと注意だね。さあ次は誰だ。またドンファンなんだけどドンファンが多くないか。こんなにドンファンって多かったっけ。やべえ。ごめん。おお、落ちてくる。坂口さんこんばんは。5人ぐらいしかいない。そうっすよね、あんまいないよね。ずうずうしい。ダッシュ校舎突っ込んでくるドンファン、ロック、ビリー。なるほどなるほど。人口5人説はまだちょっとまだ早い、結論を出すのは。ソーリー。あーごめん、違う。ゲージをレベルゲージをちょっと冷やしたい。うわーごめん。うわー痛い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 。そうね、多分ね下が詰まってる。ごめんなさい。ワンボタンゲーザーもあるんで激痛なんだが。痛すぎ。人がいないと聞いた。初めて見たらめっちゃ人いた。うん、なんかね、そうそうそう、上の方のプレイヤーがやっぱ少ないイメージはやっぱあるっすね。だからまあ今回このランクマンも回収が入ってポイントが上がりやすくなってるから、どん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 そのマスター隊っていうかそのレジェンド隊っていうのかな、ごめん、そういうとこに行く人が増えてくるんだと思う。わあ、もったいない。
漏れたー。安い。ごめん、上がれた。ソリー。まあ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 。あ、ソリー。まあヒルンも視野だねこれ。見せてる。楽しくなってきた。まずいなこれね。オーケー。変な性別はしないでほしい。性別なんか後日かね。才能にかまけ。ソーリー。選別かな。だとまあまあまあ選別かな。あ、いいね。あ、間違えた。危ね。弱いからやめさせよう。こいつは回線遅いからみんなでブロックだ。あー、まあ選別ってことかな。なるほどなるほど。まあそうっすね。そういうのやめてほしいですね。危ね。よくないこの振り方は。あ、間違い弱っ。何やってんだ俺。確認しろしかも今。わあ、もったいな。わあ、失敗してる。ヒット確認。格ゲーの聖なる選別を性別。あ、どんな手を使ってでも殺すはブロックしてもいいですか。それはいいですそれはいいでしょうね。うん、怖いもん。いややっぱりなレートマッチがマッチングしねえな。もうちょっとね時間が経てばそのレジェンド隊に行く人が増えるから、まあ、レート戦が機能してくると思う。まああとは初めてこういう制度が導入されたから一旦とりあえずそこまでまあポイントで言うと1万ポイントまで上げると、まあ、レジェンドとか、まあ、上位100は画廊っていう風になるんだけど、一旦そこまで上げたら次ちょっとサブキャラやってみようかなとか、まあ、どうせそのキャラ別ランクマができてるからそういう人とかも結構いると思う。これ結構いい共同するんだよな。強キャラの味覚えよ。やんないですやんない。ホタル使ってると頭はバカになる。意外とこの後暴れてくる人多いんだよね。プラス走っとれてるんだけど、まあ追っかけてってから隙間が空くんだよね。ジェニーは視野。まあまあサブやるんだったらいいかなって感じしますけどね。ジェリーかなりいいキャラだし、ジェニーは強い方だと思いますよ。うん。
これやっぱめちゃ強。これでライン超上げられちゃうから。ただこの後やっぱね、こういう風に触りに行くと、ここでやっぱね、暴れてくる人が結構多いんですよね、小技でね。だからそこでこれで暴れ潰したりとかした方がいいのかな。そうね、確かに。ホタルの弱波動がクソ強いから。レブ入ってんだったらまだいいんだけどな。あの球のなんか隙の少なさと弾速の遅さとなんか回転力はもうちょっとやっぱ調整した方がいいと思う。がっつりナーフしてもいい。個人的にまあすごい細かい話だけど、これを当てた後にテリーが逆向きにかぶってる帽子を前に直す仕草が結構なんか気になった。なんかいいなってわかるかなこれ。こうやってほらパワーダンク。ダンクができてからなのかな、つまり3から。ホモの意見、ホモじゃないです。ダンク後の帽子ね。はいはいはい。マイルドパニッシュさんいろんなキャラ使うな。それはそう。いや確かにそうアンディのイメージはあるんだけど、なんかいろんなキャラ最近使ってるっぽくて。あ、ごめん死んだかと思ってボタン押すのやめちゃった。まあボタン回していこう。レベルで牽制。あ、違う、間違えた。こっちじゃねえよ。あ、間違えた。いつもこれ間違えるんだけどねえ、なんでなの教えて。下手。あれ前 A をやってるんだけど、なんかね小ジャンプ A になってしまうんだよな。すごいずっとボタン押してる。ジャッククラック、いやジャッククラックじゃないんですよね。前これやりたい。これあ、ごめん。安いな、ごめん。ゲージ回していきたかったけど、まあまあええか。タッキーさんこんばんは。いやー無理。それ見えたからやったんだけど後ろ回った。オーマイガーファック。まあまあまあいいでしょう。今のはあえて話してみた。
追い込んだと思うな。うだまだレベル残ってるかね SPG かはぁ短えよあごめん間違えた地に落ちろ。守るだけだよはいはい強いライバルはまあなんかとりあえずその、レートマッチの領域に達してる人はまああんまりランクマン今回してないっぽいからまたちょっとルームとかもやりたいっすね。明日とかなんかルーム開いてもいいなあ。待って今日金曜の夜だからさタッキーさんがさやってくれてるんじゃなかったっけルーム。今日金曜かそこ参加してもいいんだけどな。でもランクやってちょっとランクも上げたいんだよなスマートテリー。スマートテリーでちょっとやっぱ目標としてる数値がまああるんでスマートテリーでもまあここまで辺まではいけるよっていうもうちょっと示したいからまあスマートテリーでもいけるよっていうかまあスマートテリーが普通に結構いい出来なんだけどさポイントが今9586かなんか1万までだねだから安いなうわーもったいねえ今のごめんあーごめん打った痛すぎやる気なくなっとるそんな怒んないでよなんでよそんななんか諦めないでよ子供たちのために頼むよやめさせちゃったいやいやそんなことはないっすよ子供たちのために諦めないからああすまないすまない不快な思いをさせたこれってねこれでワイパーに取ったとってやっぱこれがいいのかなこれとこれだったら待って70あこっちの方がいいかワイパーに取ったらダメージこっちの方が高いなで9で8だしこっちのリーチ長いっしょちょっとそうこっちの方がいいな反対するわ火力もちょっと上がってるそういいかこれやめて422手足伸びるキャラブサイおっさんやめさせない。これはひどいそんなこと言わないでよ今までこれでやってたけどとりあえずこれがいいな前 A がいいなリーチもあるし発生も1フレ早いさあスマートテリーどこまで頑張れるかまあなんか本当に楽しく楽にやるんだったらこのキャラめっちゃいいと思うけどな
違えた。あーごめん。よいしょ。あ、間違えた。意識高かった。でもマジかよ。おい団子ね、担ってる可能性多少ありません。マッチング速度、まあ多分そうっすね、うん、ここら辺だと思う。体感だとソーリー安い。違う、これをやってちょっとレベル節約しよう。だおソリ綺麗に無駄なくコマンド入れるどれぐらい大事かつ上で、いやあんまり大事じゃないっすね。技出てりゃいいっすよ基本的には。そこまで大事じゃない。頻繁に化けるとか出ないとかはまあ話でまた変わってくるけど。ごめん任された。安い。あ、そう全然出ればいいと思う。技が出てれば何でもいいです。ちゃんとつながるってのはそうですね、大事ですね。ちゃんと出したい技が出せてコンボがちゃんとつながってるんだったらもう何でも OK です。あ、もったいな。ソリー、それはそう。ごめん。最悪。安い。まあまあまあいいでしょう。次は誰だい？あとはもうちょっといいコンボレッシュしないかな。ああ、こうなっちゃうのか。まあ多分今のコンボが最適っぽいな。どれもね全部最速で超必殺出ないからへこんでた。いやいや全然そんな出てりゃいいっす。
そうだ割り込めるんだ。まあまあいいでしょ。まあまあうわー下手くそ。違うびっくりした。あれ意外となんか地味にちょっとむずいな。慣れてないな。ありうおーお祈りしとけよ。あー間違えたごめん最悪や。むずい。難しいよこれ。ふう悔しさをバネに強くなるもん。Round 1. Get ready. Fight. SPG. ステージ飛ばねー。節約しよう。ソリ間違えた。いろいろミスってんな。Round 2. Get ready. Fight. SPG. いや痛い。そうスマート操作結構むずいっすよね。意外と慣れないと。もったいな。ごめん釣られた。あれだな、あそこでジャッククラックとかだな。一応まいとこ。 Final round. Get ready. Fight. 確かに矛盾してる。痛い。打っていく。ごめん痛い。基本的に A でやってると難しくは感じる。 A でやってると A 連ってことかな。俺から見ればあんたもまあでもスマートってまあ賢いっていう意味ですからね。あ、アーケードか。 Fight. SPG. 痛
面白い。暇さえはゲージを止める。あ、バカだなお前。お祈りしとけよ。何やってんだよ。捕まえた。捕まえた。セブス。まだ投げたか。ゲージ貯めればワンチャンあるよ。それはそう狙ってたよね。見ててよかった。理想はクラシックでずっとやっててもすんなり対応できる。まあなんかでも意外とそんな難しくないっすよ、慣れちゃえば。やっとほぐれてきた。よいしょ。あとボタン配置をね考えるのが結構大変かも。バカだ、違うってさっきもやってるよそれ。打ちます。スマートのが強いって言われるのは怖かった。まあでもいいんじゃない、それはそれで正しいと思いますけどね。痛え、激痛なんだけど。いや投げにおうけどな。山田。はい。I don't play Fatal Fury since Unleashed release. Does my get buff yet? No. No buff. スマートみたいなシステム使ったことないから勝手はわからない。ああ、まあそれはまあありそうありそう。確かに確かに。まあそのスト6を参考にしてっていう感じなんでしょうけど、まああっちとはやっぱりボタンの数とかもまあ違ったりとかしますからね、その通常攻撃の種類とか。古来の格ゲーマーナメプレスマートでボコってやったわって言いフラスああ、わかんないけど、古来、そうか、知ってるね。ヤーダさんが知ってる古来の格ゲーマーか。確かに古来の格ゲーマースマート使えないわ。ほんとっすね。ああ、そんな感じなんだ。でも昔の話ですよね、それね。昔はなんか結構そういうなんか尖った感じはあったけど。時にはやっぱり弱盤ナックル先端とかでさぶっ込むのありかな。あ、攻め手にちょっとかけるな、スマート的に。クソガキだったから仕方ない。うんうんうん。全員的。ヒタプさんこんばんは。全員的。
あ、特にギルティのイグゼックスとかはなんかそういう風潮はまあ確かにあったっすね。攻撃的なゲームだし。Round one. Get ready. Fight. あ、それは近づき足りないな。危ねえ。最悪。オッケー。マジかよ。コボヒート小貢献。なるほど。打ってくる。勝ちたいよ、ここから。とはいえって感じ。いやー、ごめん。クソビリヤード野郎、ベノムだ。懐かしいな。落とそうです、その飛び。安い。うわ、投げてくる。打っちゃおう。クソビリヤード野郎っていうのいちいち長くて大変ですね、それ。危ねえ。痛い。そうなるのか。ごめん、嘘。ゲージを貯めていく。ああ、バカ、もったいない。俺を完封したクソビリヤード使いが逃げた。何恥じないいい技を出す。あ、いた。ソリ。ああ、暴れた。なるほど。ああ、ごめん、ちょっと距離足りなかった。かっこいい。危ね。ソリ、それはそう。でもここら辺のレベルのプレイヤーもなんかうまいよね、普通にね。痛いんだけど、普通に。ラッキー。うわー、どうなんだそれ。来たかった、ごめん。あ、うわー、すごい。
そうはいかん。ば違う。ごめん。基礎力つけてる人やろうなってのがありありとわかりますね。見ていますか。極限流。いやミスった、操作ミスった今。Get ready. Fight. Rock you. Rock you. Rock you. こうよくないね。でもそれが癖なんだよね。投げ抜けしちまうんだ。やべ、これゲーザー入んない。レシピをミスった。ルートミスでワンボタンゲーザーの時間になってきてるんで、これは本当良くないけどね今のな。そろそろ話が待ってる。違う、うまいな。現状スマートナメプ用にしかなってない。スマートなので強み感じる欲しいなってこと。ナメプじゃないっすけどね、全然。俺ナメプのつもりでスマートテリ使ってないけど、まあ他のキャラは除くって感じだけどね。スマートテリは普通にそこそこやれると思うんだよね。遊べる。ボックスもなんか今日なんかレアキャラ多いな。ドンファンとかボックスとか。痛い。ボックスかやっぱそれを離さないか。安い、ごめん。ごめん。という感じのワンボタン気持ちいい5割くらいそういうの欲しい。ああなるほどね、そういうことか。はいはいはい。マジか、今のジャンプ B だったな。いや最悪。なんであれミスんだ。SNK アーケードスマートのバランス調整取れると思うやん。それはそう、ほんとそう。うわマジかよ。ソリー。あ、なんか棒立ちになったんだけどね。動けない棒立ちになった。なんで棒立ちになったんだけど。コントローラーなんだよ。動かなかったよ今。よく聞けよ。これが最後に聞く声だ。操作不能になったんだわ今。なんでどういうこと。俺から見れば今完全棒立ちだったよね。今パワーダンク打ってたんだけど俺。何が起きた。あ、そう出るよね。
届かねえ。はちげえだろ。ワンチャン見えてきたな。いやーでもワンボタンゲーでは使えねえわこれ。でも戦隊使ってもいいなこれ。プレイする爽快感方面、まあそうっすね。気持ちいい気持ちいいマジで。そっちの方が良さそう。ごめん、しゃがまれてた。まあまあまあ Final round. Get ready. Fight. SPG. あー違うな。やってね。あゲージがねえぞこれ。たまる。まあいいよ。爽快感をプレイヤーに感じさせる。これできるのでやってみろっす。やってみてください。お願いします。お前の攻撃にはどことなく2ゲージたまったら2ゲージしか打ってないのでストレスなくそう。あ、そうそう、ほんとそれはそうなんですよね。マジそう。 Get ready. Fight. SPG. まあそれはそう。 SPG. いやもったいない。マイビー。 Win. Round 2. Get ready. Fight. SPG. うわあ2日角狙えなかった。意外とスキスピれんだなあれな。投げが2を打っちゃった。えらい。4フレ暴れもやっぱね大事よね。ああいう場面でね。でそれを許さないために無理して寄りすぎると発生負けしちゃうからちょっと手前で技重ねておいてカウンターみたいなのも必要だよね。いやーでもこれ洗剤と超飛のワンボタン打ち分けなんかはさやろうと思えばいくらでもできると思うんだよな。普通にパンチボタンを押しながら超飛ボタンを押してでこれどこやっぱ強いよね。まあ今のボックスの近距離 A とかもそうだけどやっぱああいう場面のこの4フレ暴れってのは結構強い。あこれカウンター以上でこれ繋がるんだ。結構でかくね。これさでもさガードで
ソリ。スマートテレビ略すのはスマーリーとかどうです？いや、スマテってなってるんですよね、今のところ。残念ながら。弱パンチとかちょっと待って。はいはいはい。あー、負けるよね、普通にね。ちょっと微妙だもんな。あ、ちょっとトイレ行きたい。ふう。よいしょと。白井テリー略してシリー。やめてください。1ゲージと2ゲージ内訳が弱いって思わんかったんですかね。ほんとそうっすよね。Here comes a new challenger. Terry versus Griffin Mask. マジなんかレアキャラ多いな。須藤長さんですね。うまいんだよ対空がね。空ジャンプしてみるか今度。意識が高い。いや足らねえな。スマートの完成形スマブラ。あー、まあでも確かに似てますよね、操作方法が。あべ、それ狙ってたのに俺。空ジャンプでスカスってやつ。あー、ごめん。オーバーヒート。うわー、まあでもスマブラは格ゲーじゃないっすよね。うわ、ごめん。で SPG なくなった。あー、持ってねえ。大しえらい。それされちゃうと思っちゃうんだよね。あー、もったいねえ。はい、そう潰れるか。ごめん、そうだ、そりゃそうだ。もったいねえ。うわー、投げられてる。あべまで。ごめん、出たわ。
あそこで打つ必要ない。コマンドないと格ゲーじゃないというおじさん。いや多分おじさんなんかわかんないけど、ていうか普通にスマブラプレイヤーが格ゲーやってると思ってないでしょ。そもそもスマブラプレイヤーの意見的に多分そうだと思うよ。理事系ソリーよせ。負けない。あ、ごめん。オーバーヒートまだ SPG 残ってる。大事。もったいない。ごめん。やってる人は格ゲーってね思ってなかった。そうなんですよ。だからなんかね、スマブラを格ゲーじゃないとか言ってる人をなんかおじさんとかなんか言ってるのは、そのスマブラプレイヤーの気持ちが分かってないんですよ。そもそも格ゲーと思ってやってないから。安いな。スパイクの意識が非常に高いので、これは空ジャンプのあれだね。ごめん。ソニー違う。よくできたゲーム、みんなでやると楽しいゲーム、間違いない。スマブラ僕もちょっとやってましたからね。ああ、そうゲーム自体めっちゃ面白い。やべ、空ぐらいになってね。これよくないね。まだある。まあそりゃそうなるよね。あ、違う、そっちじゃない。負けない。これ負けたくないんだよ。オッケー。愉快な楽しいパーティーゲーム。っていうと、まあ、開発の人が言ってるんだったらそれがまあ結論なんでしょうね。それ安い。ピークさ、ちょっとさ、スカってんのにさ、見逃してんのよ。スポスカったこれ。バカ痛い。安いな今の。偉すぎ。うわーバカ、飛べよ。麺作るなよならやべえ重量級キラー麺。打っていこう。
機動力あるダルシムみたいな女キャラ。重量級キラー、なるほどね。機動力あってリーチ長いから寄れないでしょってやつだ。なるほどですな。SPG! さて Here comes a new challenger. なんか普通に前 B で差し返しするの結構苦手なんだけど、 Terry. ズーム好きなさすぎて接近戦も強かった。スト5のダルシムみたいな。 D さんじゃないか。 Round 1. Get ready. Fight. いいなあジャンプ D、 俺も欲しい。 SPG. 痛すぎ。 SPG. ソリワンボタンゲーザーでよかったんだよ今の。偉すぎ。機動力あるダルシムとかね絶対やばい。 Round 2. Get ready. Fight. 山さんこっちゃ。安いなこれ。オッケー。 Final. ゲージを回していこ Get ready. Fight. う。バーナコ。あー痛いそれ。俺が欲しい技。厳しいって。安い。オッケー。せっかくコスプレするならわ Round 1. Get ready. Fight. そういうのがあるのか。えらーいガードしてる。やったねやったね。ボタンゲーザーもしや。あーもったいない。バレてる。ここでやっぱクラックシュートなんじゃないか。詰まってるなら白井さんも笑顔で画廊できる。いやほんとそうっすね。楽しいからこのキャラ。 Get ready. Fight. あバカ。これはつながる。結構このスマテンめちゃくちゃなことやってるぞ。めちゃくちゃなことやってますよこのテリー。うまい。うまい。
っかくコスプレするなら技のいRound 1 Get ready Fight この試合ファイソリ痛い。あーもったいない。いろいろもったいない。えらはいはいよいしょ。SPC なくなる。よくない。ただちょっとゲージ使いてんだよな俺。もったいない今の。うわもったいねえ。マジかよ。オッケー。せっかくコスプレオッケー。いいキャラだよこれ。ゲイザーコマンダーさん自信力あー昔から真空波動のコマンド得意でもうホームのゲーセンでは俺より真空速いやついなかったしワンボタンですが何かあ、これ追撃できるよな絶対な。おバカバカやってね。ファック。暴れてくる。これが遅らせてもいけないな。間違えた。でももったいない。危ない。今ねオーバーヒートすると思ってやめた。80%。あ、もったいねえ。一言にして3フレでコマンド完成するし多分3フレくらいでってさまあ余裕っしょ。ワンボタンでワンボタンじゃねえわ。こうなっちゃったら話が言ったんだよね。あ、マジでもうもったいない。違うよ。見ててねお兄ちゃん。普通のデータコマンドを一応ガード矛に入れば基本試験やりやすかった。昔のやつっすよね。竜巻からのやつ。フォローありがとうございます。次は誰だい。 Thank you for following。グリってやつでしょ。
あそうだ、ジャッククラックっていいなもっとな。ごめん。打つよ俺は。それでもこの人飛び道具打たないね、あんまな。寄ってくるよな。まあいいでしょう。くくりがうまい。くくりがうまいからちょっと垂直小ジャンプとかも混ぜてみよう。あー、そこ対空出すんだ、偉いなー。でもまあまあまあ、あ、ごめん。スト2時代ソニック速さ自信力、タチスクリュー自信力、実大。ああ、したんじゃないかな、多分。みんな楽しそうですね。いたっすよ、そういう人。コンボうまい人が。またこれやっちゃった。うわ、すげえボタン押してる。天心賞投げによる。ゲージがあるからちょっと何まあまあいいでしょ。ゲージもたまるんで、はい、ロックとそう変わらん。いやでもこれ今日中に1万ポイントはどうなんだろうな。いけんのかなこれ。コーヒー値上げ。そのコーヒーって具体的に何のコーヒーなんですか。缶コーヒーとかコーヒー豆ってこと。間違えた。それうまいな。それ見習いたいな。くぐり。ごめん。いた。ソーリー。なるほど、豆自体が上がると。痛い。あ、無理か。うわー、強え。かっこいい。
それスマートでもできそうじゃない？ Round 1. Get その練習したいな。 fight. は？やってねえんだけど。何それ。あー間違えた。最悪。ごめん、対策されてるね。かっこいい。 Wins. Round 2. いろいろなんかありそうだな。 Fight. さすがにミスった。まあそういうやつだよね、こういうやつだよ。ごめん。なるほど。死んだー。せっかくコスプレなるほど。マルイさんこんばんは。なるほどね、なるほどね。ああ、444。431。あ、まあまあそうだよな。そりゃそうだよな。他のコンボはレシピが分からなかった。覚えられてない。Round 1. Get ready. Fight. SPG. ごめん。厳しい。よいよいよい。いやー、やめて。俺にはワンボタンゲーザーがある。違う。はい。Round 2. Get ready. Fight. SPG. はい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 。ドンドンドン。やめてー。はい。いい勝負だったが高い。Round 1. Get ready. 9679か。 Fight. SPG. 危ない。届かんのかーい。ファック。あ、やって。
九死に一生スペシャル。このバックジャンプとかみてえな。Round 2. Get ready. Fight. SPG. うわーうわーやだー、ちいかわになっちゃう。はい、よいしょ。ちいおじになっちゃう。やだーやだー、雨に強くなるもん。わーSPG. これなんかそうだね、こういう気なんだ。296でこれで296でしょ。あ、読みたけえわ、こっちの方が。なるほどね。意外とでもこれ SPG 中だったらコスパ悪くないな。あとあれやりたいな、さっきのこれで締めてからゲーザーみたいな。ダメだな、1段目だけ当てる感じだよなこれ多分な。あ、これか。これ違う。そうっすよね、これ1段目だけ当てるやつですよね、折り際で。でゲイザー。ビリーねー。アシコン勝利ブレーキング、レブチャージ。あ、もう本当、マジっすかマジっすか。ちょっと待って、後で試したいですね。ありがとうございます。あれ、あの後なんか波動打った方がいいかな。いた。痛すぎ、痛すぎなんだけど、痛すぎる。短いは、短い短い。よいよいよい。ゲージ溜まってるんでワンボタンゲーザーを使わせていただきます。あ、ソーリー、またやったこれ。
でこれが重なるんですが、ごめんもうやめろビリごめん、ひどいことやった今。暴力。 Get ready, fight, SPG. あ、打った、ごめん。ラッキー。ああ、飛ぶんだね。はい。 Round 2. ゲージを回していこうか。いた。いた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 。おいら。やってね。いや、あれやっぱそれ、そうだね。ちょっとパワーウェーブまで入れてもいいな。ちょっとあれで攻めが止まっちゃうからな。 Final round. Get ready, fight, SPG. クラックシュート。安いな。ごめん。いやー、これごめん、俺こっちで打つべきじゃないわ。ミスった。コマンドで打つべきだった。もうやめろビリアシコン、昇竜ブレーキ持って。あ、これ違うな。あ、これあれか。SPG 中だとそれできないんだ、これ、アシコンだと。ねえ。これが出ちゃうから。だから、で、レブチャージドン。あ、本当っすか。ダンクブレーキングできるんだ。オッケーオッケー。ちょっと待って。本当だ。ああ、はいはいはい。457。ああ、一瞬遅らせてね。レブショー、オッケーオッケー。あ、これ入んない、ひょっとして。あ、これは入んねんだ。ブレーキングしないとダメか。レブ昇竜ブレーキングしないとダメだな、これ。こういうコンボもあるか。そうか。結構いろいろ考えることが増えちゃうな、これ。そうだね。ちょっと慣れていこう。弾は挟ん、あー、なるほど。レブ弾だ。レブパワーウェブ。うわ、もったいね。あー、やだやだやだ。クロックシュー。
はい。Round 2. Get ready. Fight. うわ、打ってくれ男。俺も男になる。打ってない。ファック。まあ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 、投げによ。ごめん、嘘。さあワンボタンがあるので一応そこもちらつかせていこう。はいはい。ワンボタンあるよ。ワンボタンあるよ。ああ、俺のクラックシュート破れたり。もったいない。ソーリー。よくないなこれ。とはいえゲージがたまるので2本目の矢はセット完了。これ前に進んでくるからワンボタンゲーザーばっかりじゃなくて前に出てくるのを潰すと。だティークラックシュークラックシュークラックシューソーリー。うわー、ゲーサー出ない今の。ごめん、飛んだ。動いてしまった。もったいねえ今の。痛い痛い痛い。ああ、打った。ごめん、打たなくていいところで打ってる。まあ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 。テリー君の動きはでかいでかい。これはビッグマック。ごめん。燃費悪い。マジでクラックシュー。はい。あごめん、雰囲気で飛んだ。大事に行こう。ゲージが足んねえんだよな。うわー、バカバカ。なんで動いた今。バカだな。なんで今動いたんだよ。動いちゃダメだろ。
だ偉すぎないそれ。負けたくない、勝ちたい、勝ちたいんや俺は勝ちたい、俺は勝ちたいんや。こっからでも逆転できる目があるはず。ありましたありました。危ねえ危ねえ。スマートテリーの爽快感がすごい。こんな簡単なキャラでこんな暴力的でいいのか。そうなんです、ここから入れるんですよ。リーサルが入っちゃうんです。そうなんです。強敵だね。あ、いた。いや、痛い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 。当たんないのかーい。おい振らせてゲイザー。痛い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 。その飛び落とそうよ。痛え。ゲイザーでもね、とりあえず使っていきたいんだよな。一回パンスを次のラウンドを見据えてゲージをパンスっていう新しい試み。うわ、今勝ってたやべえ、やらかした。もったいねえ、もったいないお化けがすごい。ごめん。まあ撃ったごめんなんか大味だな。パワーゲイザー今のもったいなかったな。マジもったいねえ。くそー、やらかしたぜ。ソリいやソーリー痛い。危ねえ。
うわはいはいはいでオッケー。せっかくコスプレするならわ Round one. Get ready. Fight. 痛い何それあー危ね痛すぎ確定だった Round. ディレイが足んなかったわ Get ready. Fight. 痛いかっこいいかっこいいかっこいいそれ偉いかっこいいそれまた強くなってリベンジに来まあまあでも D さん相手だったらただただポイントが美味しいだけだからなやり得なんだよな負けても1しか減らないってもうよくわかんないもんなで勝ってなんか20以上上がるっていうHere comes a new challenger. Fox versus Terry. ねそうそう増やしたがってる感じしますよね One. マジほん Get とそれ ready. Fight. SPT. だあー長いやこさんこんばんは。いや前やろうと思ったらランクはマッチングしなかった。いや前楽しい楽しい普通に危ねもったいねあーバカそんなことは一言も言ってないですね。 Get ready. Fight. クスカイって結構そういうとこあるよな。あもったいねえ今。俺から見ればあんたも
Round one. Get ready. Fight. SPG. そうイマジナリーってことで俺はそんなこと言ったことないけど、それ結構さ距離離れるから結構めんどくさいな。うわ偉い。 Round two. Get い ready. やボックス結構強いキャラだと思う。やってねやってね。いた。刈り取ってよく聞けよこれが最後に聞く声だギュンギュンギュン。これでもねワンタンゲーター使えねえかんな。痛すぎ。ああなるほど。俺から見ればなるほどね。SPG. あ SPG. これねまあねもったいないな。 SPG. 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 4連発草。さあどんどんやっていこ Here comes a new challenger. Terry versus Hotaru. Round one. う。ホタル Get ready. Fight. SPG. ごめんなさい。ソリ SPG. ガードしてんの偉い。昇竜をリバーサレ昇竜打つのを減らします。とりあえず適当プレイになりがち。 Get ready. Fight. SPG. 沖山4フレ置いてんのかそれ。マジ今の。ワンボタンゲーザー打ちたいんだよな。とりあえず打っとくか。Win. Final round. Get ready. Fight. SPG. でかっ。見ててねおにうわーそれ置いてんの。どうしよっかな。オッケーそうです。まあ今日持ってるからだからマイがレート戦マッチングしないからなかなか、とそう変わっまあ、スマートテリー面白いしとりあえずスマートテリーをレジェンドにしようかなと思ってて。 SPG.
ちょっと飛んでんな。まだ暴れるの？俺も暴れるよ。うまい。まあ打っちまったよね。パナすんだったらゲータパナした方がいいからな。 Get ready. Fight. SPG. 危ね。痛い。ソリ。うまい。うわー痛い。偉すぎないそれ。それは偉いんだけど。 Final round. Get ready. Fight. SPG. 危ね。見づらい。これはでかいね。見ててね鬼。危ない危ない、これ危ない。オーケー。ロックとそう変わらないのに。ふう。SPG. SPG. SPG. さっきの練習しよう。むずいな。出ちゃうね。出ちゃうな。むずいな。2段目が出ちゃう。どこのタイミングなんだろうな。もうちょっと引きつけないとダメだ。何やってんの青沢さんは。ところでこの人何をやられてるの？ Round 1. Get ready. Fight. しばらくフレイ、しばらくフレイ、しばらくフレイ、しばらくフレイ。踊れ。しばらくフレイ、しばらくフレイ、しばらくフレイ、シュワルツ、しばらくフレイ、シュワルツロンドン。踊れ。しばらくフレイ、受けろ。あはいはい。どうかな。みんながガロになってる見て置いていかないでくれって言ってたからどうしても上がりたい。あ、でもなんか青坂さんガロになってたやつですよ。ヨナチで昨日かな。なったから多分あれなんじゃないかな。そうキャラ編で多分会員やってるんだと思う。安いな。マジすごいすごいすごい。あ、モタンゲーザーあるよ。しばらくフレイ、
シュバルツフレイシュバルツフレイシュバルツフレイ PG あんたの理想もわかるよけどワンボタンゲーザーの気持ちよさが麻薬。あ、ごめん。確定する。はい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 。まあまあまあ。シュワルツロンド踊れいた。シュバルツフレイシュバルツフレイシュバルツフレイうわー、いた。ソリー。危ねえ。シュバルツフレイシュバルツフレイストップ。ワンボタンゲーザー。振り込め詐欺みたいな感じになってる。Get ready fight 踊れシュバルツフレイシュワルツロンド安いね。わお。シュバルツフレイバクステに確定させようと思ったんだけど無理だった。シュバルツフレイシュバルツフレイ踊れシュバルツフレイ我が理想の前に消えろ Rock you Rock you Rock you Oh Rock you Rock you Rock you その電話ワンボタンゲーザーでどういうことなんだろうな。あんたの理想もわかるよ SPG はいはいはい。あー、むずいな。出ちゃう。ゲーザー団の白井が勝負を仕掛けてきた。いきなりポケモンになった。 Gato versus Terry Round 1 Get ready Fight SPG あ、途中で止めた。なぜなぜ。いた。やべ、見ちゃったよ。ゲーザーじゃなくてダンク打たないと。早かった。うわあ、すごい。なるほど。俺まだここから勝てると思ってんだよね。うわ、マジかよ。あーマイガーファック。違うだろ今のは。カノさんこんばんは。 Ready Fight SPG あ、今もなんか拾えそう。ソーリー、そこでそんなの打ってくるんだね。ソーリー。死に落ちろ SPG 行くぞ追い込めると思うなまあまあ。いやー、よくないな。普通にスライディングの後コマンドでゲーザーパナせばよかったな。 Round 1 Get ready Fight SPG 待って、違う。冗談避け。ごめんなさい。
ワンボタン検査があればなんとかなる。 PG. 全然あるね。あっぶね。 Wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. Wait. どうしようかな。俺もう一回バラしてくれると思うんだよこれ。違ったわ。少し殺気を消しな。動きが単調になって対戦を終了されたんだけど連戦してもらえなかった。深いすぎて申し訳ない。 SPG. あこれか。あむずいな。 Here comes a new challenge. なかなかむずい。 Hotaru versus Terry. Round 1. Get ready. Fight. Rock you. Rock you. いた。すごい。はい。ソーリー。金倉さんこんばんは。前忘れてないです。ダメ。ごめん。危ね。グッバイ前ではないですよ全然。何をもってそんなこと言ってるんですか。 Get ready. Fight. 危ね。あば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 バカすぎ今も。あ、待って。あ、いいグッバイ前が上位に来たグにするとなるほどっすね。ライバルは大歓迎さ。予測されてるってこと。つまり Round 1. Get ready. Fight. ごめん痛い。助かったバカバカ。よしよしよし。
でかっ。うわ撃ってくる。やっぱり捨てた。怖い。鬼うんち戦力外通告2段階説禁止戦力外通知の時期。あ、プロ野球そうなんだ。まあまあまあ。はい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 、オッケー。もう結構出されてる。戦力外通知ってでも結構しんどい通知っすよね、それね。嫌な通知じゃない？ごめん、嘘。ガーキャンダンクすればよかったっす。これ止まっちゃってよくないんだよな。あ？あ、いい。それがプロい。まあまあ確かにね、言ったらそう。ドラフトで新戦力入れられない。まあしょうがないっすよね。ロックとそうプロの世界だから。かんわ、腹減ってきた。はいはい。あ、できた。気持ちいい。むずいけど。これか。あ、オッケーオッケー。ドラフトで3人の元阪神監督指名かぶって最終的に阪神指名権がいったという神がかりでなるほどね。面白いですね。登場人物一応なんか阪神全員元阪神みたいな。阪神と元阪神。やっぱその阪神的な何か匂いがすごくなんかこうなんだろうな、寄せられる何か匂いがあったんですかね、その選手ね。新井新庄藤川。はあ。1軍で投げて 0.0 中継ぎ選手が戦力外騒然と。11試合1軍で投げて防御率 0.00。全く通用しなかったってことだ。厳しい現実だな。辛いぜ。あ、バッターね。え、だった。豊吉？オケー。あ、全部抑えたんだ。え、超強くないそれ。全部抑えたのめっちゃ強いじゃないですか。最強じゃん。あ、もったいない。今じゃない。なんだそれ。それはそう。でも返せたね。どうかな。
いな。やべもったいない。シュワルツロンド、そこだろ。そんな、はいシュワルツロンド、踊れシュワルツロンド。もったいない。7月以降体調不良で2軍落ち、完全にぶっ壊れた説。あ、肩を壊しちまったってことですかね。 Round 1 Get ready Fight ああいうのはやっぱペースを考えないとね、故障するっすよね。短い安いな。シュワルツロンド、そこだろ。踊れ。しかしやってね。ごめんごめんごめん。それやっちゃうんだよ、フェイントでな。もったいない。あ、もったいない。危ねえ。それで差し返せるんだ。それで差し返していけるんだ。またやってるまたやってる。違うってだからそれフェイントしちゃってんだよ。ガードされた、さすがに。次のラウンド見据えて話すかこれは。どうかな。うわ、大足長っ。地上戦まあまあまあ結構やれますよね。バンポターゲイザーあるし。うわ、投げられてる。シュワルツロンド。いた。楽しませてくれ。そんなもの。まあまあいいでしょシュワルツロンド。シュワルツフレイ。う。やりきるしかねえ俺には。お腹痛くてうんちしたら月さんち。いや、なんで僕んちする前提なんですか。やめてくださいよ。いいねじゃない。よくない。全然よくない。自分ちでしてください。もしくはコンビニとか。あー、むずいな。いやこうなっちゃうともったいないよね。水道代 OK じゃないし、とちり紙代高い。ちり紙って最近言わないですね。カモンカモンじゃない。全然来てほしくない。ちり紙って言わないですね。ちり紙ってもともとどういうトイレットペーパーの意味なのかな。ちり紙交換、あ、昔なんかあった気がするよそんなの。コンビニは公衆トイレではありませんって張り紙してるローソンあんた。なんか相当怒ってますね。でもさ、トイレだけしてさ帰る人ってまあ少ないと思うんだよね。トイレしてなんか買い物ついでにしていくみたいなさパターンとかもあると思うし、もったいないよな。もったいない。ソリー。
パチンコ屋でうんこだけ、ああそう、それはそう、俺もたまにトイレ使わせてもらったりしますね。 Get ready. Fight. SPG. ああ確定してないのそれ。着地硬直にかくるかなと思ったら、オーマイガー。ゲージを回していかないとね、スマテは死ぬからさ。これはやるぜ。あ、ごめん。国はもっと公衆トイレ作るべき。外で堂々とインチダメでしょ絶対そんな文化。 Fight. SPG. Rock you. お前それはそうだ。もったいな。バクテー。敵の技をお見せしよう。まあ外で呼吸が許されてるならまあそれ、まあ生理現象ではあるけど、確かにそれはそうなんだけど。遅えなこれな。あ、ごめん。危ねえ荒れてる。俺も最初荒れてた確かに。いや、荒れてこそここの配信なんでいいと思います。もっと荒れてほしいよ俺は。間違えた、ごめん。あ、これでチャラということで。マリーさんこんばんは。どうしたんですか今日遅いですね。ごめん、そりゃそうだ。Round 2. Get ready. Fight. クソビリヤード野郎ごめん、打った。まあ安い安い、大丈夫です。でまずい、グリフォンが強いゾーンに入ってるただまあまあゲージがあるんで、マンボタンを使ってうまくしのいでいきたいね。子供たちの余計なことやった。 SPG 飛ばない。いい勝負だったが、いや、いいキャラだわ。いやーむずいぞこれ、地味に。あー出ないもん。 Here comes a new challenger. Terry versus Terry. うん。 Round 1. Get ready. Fight.
ごめん間違えた、また間違えたよこれ。ソーリー、それこそ。じゃあ次。うわー届かねえ。今のバーンナックルでよかったかな。っていく。ゲージがあればなーって感じだよね。えらっ危ねせっかくコスプレするなら Round 1. Get ready. Fight. ー。うわ痛い。危ねえ。カードしちゃった。まあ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 。うわごめんごめんなさい。お土曜日休みいいじゃないですか。じゃあ明日休みだ。花金ってことっすね。 Get ready. Fight. マジかけんねえのかそれ。オーマイガッツ安かった。ごめんバックステ見てから行ったんだけど無理だったわ。間に合わねえか。眠いよ。あらパトラッシュ的な感じ。 Round 1. 眠たいっすか。 Ready. Fight. わあ今の引っかかんないか。まあまあ安かった。知らねえ。結構なそうランクマフレンズっすね。でもなんか他の画廊の配信にはコメントしてるけど俺の配信には絶対コメントしてくれないんだよ。なんでどうして
せるのかな。ショックだな。まあごめん。フィーリングどうせ人間関係リセットするそこまで見抜かれているってことか。わあもったいない今の。いやそれはそう。くさそんなショックでもないあいたこいつとは喋んないみたいなやついたでも結局そいつとはねほんと数年越しに喋るようになってきっかけがあって、でそっからめっちゃ仲良くなってそいつん家も行くようになったりとかしたし、まあなんか似た者同士だったんだよね。まあ蓋を開けてみればなんか自分を見ているかのようで、こいつほんと性格はそうなプレイするよなとかさ、こいつマジムカつくなとか、こいつには負けたくねえとか、なんかそんな感じでやってて、もうこいつとはお前から喋りかけてくるまで俺は喋らねえからなっていうやつ。そう話しかけられたらまあもうそう無視はできないんだけど、そう同族嫌悪っすね。なんだけどなんかその共通の友達とかがいっぱいだから、その中のなんか流れでたまたま喋る機会があったりとかして、それでめっちゃ仲良くなった。何気にあと60で1万になるんだが、これ今日60上げ切って頑張りたくねって思っちゃった。もう一回食ってくれても置いてこないか。もったいない。総理痛い怖いな怖いな。マモタンゲーザーがあるんで来た。まあそうか、走ってくるドンファンにジャッククラック置きだね。普通にうまいよねこれ。でもねゲージの関係で離します。こっちにしとこう。何気にあと60で100歳になる違うまあまあそれはそうなんだけどそれはそうなんだけど、そういうことは言ってない。ごめん。対戦後話しかけられた方が負けみたいな風潮。あ、そうそう、でもうちもありましたよ、そういうの。金も100歳、銀も100歳。難しい。金さんすごいよね。普通にコンボうめえよな。深すぎ。うまっ。
こいい。うん。 Final round. Get ready. Fight. こっちでちょっとでかい。銅はギリ99歳、才能にかまギリギリ99で。いやこれ今日中に行きたいけどな、ちょっとなんかな。あ、そう年子年子だけどまさか99100になるとは思わないですね。そこまで生きると。早いね。あ、まあ、言うてさ7しか変わらないんだよな。107と108がなくなってる。すげえな。言うてもなんかどっちも同じぐらいの年齢だからね。107と108って。FE はそれ元素記号っすよね。FE はなんだろう、わかんない。鉄酸？何それ。 Here comes a new challenger. FE はうんちなわけがあらずなわけあらず。 Griffin match versus Terry. ファイアーエンブレム確かに FE だわ。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. 負けない。間違えた、ごめん。安いな。エンブレムにし、あ、そうね、エムブレムね、エムブレム怒られるから Get ready. 警察に取り締まられる。まあそりゃそう。ソリー違う。薄い白井じゃなくて薄い。間違えたコンボ最悪。ファイヤーエムブレム波長風月俺あの手のタイトルやったことねえんだよな。いい勝負だったが眠たくなっちゃったよ、あの手のゲーム。 Round シ 1. シミュレーション。 SPG. ソリ。間違え。もし見るのが嫌いな説それ違う。メガドライブだったからシャイニングフォース。シャイニングフォースセガの RPG っすよね。 Get ready. Fight.
わお、やだやだ。いい勝負だったが SPG. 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 さてこれでまあちゃんと勝てれば1万になって今日は配信終わろうかな。ちゃんと勝てれば。うわーボックスかボックスか遠のきそうな感じするな。どうだろう。いやここは頑張ったかとしっかり。 Round one. Get ready. Fight. SPG. 焼き尽くす。焼き尽くす。ラッキュ。ラッキュ。はい。逃げんな。ごめん打ったごめんね。 SPG. 焼き尽くす。焼き尽くす。また打った。でもこれはいい。エンターテインメントややこしいな。ごめん下がったわ。えらわあマジかよ今の。使っとこう。危ない。うんこうんちうんちち20丸になってるうんちちそうだったんだ。初めて知った。 Ready. Fight. SPG. まあ打ったよね。安かった。ごめんねえ今この間違いやめて。山田94%気をつけていこう。お祈りしとけ。Cool down. 逃げんな。落ちろ。危ねえ危ねえ危ねえマジで危ねお前の攻撃にはどことなく既視感があるからなんとかなったがえ危ねえぜ。 Round one. Get ready. Fight. SPG. ガランとしてんのやばくない？あれラッキー。捕まえた。落ちろ。焼き尽くす。ラッキュ。落ちろ。はいまあもったいない。面白い。頼り
ミラー配信して盛り上げてって SNK が言ってる。ミラー配信してもあの大会誰も見たくないからな。面白くないと思うんですよ。あーごめんなさい、助かった。偉すぎ、それはそう。手遅れだ。ゲージの関係でね話していかないといけないからさ。危ねえ、許可いらないのかな、どうなんですかね。いいファイトだったふな。う、同じキャラの対戦、いやそうそう、結局そうなんですよね。タグつければ許可いらんっぽい。あ、そうなんですね。とりあえずこれで目標は達成されたね。画廊おめでとうございます。ありがとうございます。ちょっと待って、見てみようか。まあでも、言うてって感じだけどね。これで見ればいいのか。俺、スクショを撮るのが苦手なので、一応これで、スマートスタイルのテリーで。これスマートって書いてないから分かんないじゃん、これ。ねえ。これスマートって書いてないやん、これ。それを出してよ。まあいいや。こう写真はね、こうスクショじゃなくてこれで撮るから。あ、12でいいの。すいません、ありがとうございます。ホタル会員限定トナメ。まあ、あとたまにビリーとかいる。ありがとうございます、マリーさん。ちょっと一旦トイレ行って、ちょっと配信を終わろうかなと。99。かっこいいか、これ。でもみんなもう99とかになってる人多いんじゃないかな。いやー、ミラー配信やりたいところではあるけど、わしは明日も明後日も仕事なのじゃ。明日も明後日もし明後日も仕事なのじゃ。非常につらい。労働は体に毒だよ。このお決まりの画廊になりましたツイートしておこう。スマートスタイルで。画廊って漢字で画廊でいいの？違うか。ローマ字で画廊？ざまあみろ、俺もじゃあ仕事休んじゃえ。日本時間で何時？どうなんだろう。あっち、中国でやってるんですかあれ。まあさあ、まあそう、なりましたツイートはね、一応ね、なんかこう、様式美というか。テリーってどういう字なの？あ、それか。明日は仕事の後オアシス。どういうこと？どういうこと？オアシス見る？ライブでってことですか？何それ？えぐい。いいっすね。オアシス来るんだ。マジで？えぐいんだけど。それかなり、なんか頑張れそうっすね、仕事。
ヘッドライナーは土曜日、時間、音ボケ。ヘッドライナーってなんか響きが懐かしいな。今は前座っていう花いらしい。チケット取れんかった。マルビーさんも行きたかったんだ。まあ、前座とか言ってましたよね、昔ね。ヘッドライナーなんだ。いやー、疲れたな、とりあえず。まあ言ったらでもここがスタートだからね。1500LR になってスタート。時間とか普通に横浜のライブハウスで近距離で見てた。マジすごい。そんな頃から。次は誰画廊にしますか？いやー、とりあえず舞に戻りたいっすね、僕は。舞かな。画廊以下は努力不足。まあ言ってもこれ、ランキングが100位以内が画廊っすからね。確か。どうだったっけ？確かそう。だから100位外れると画廊じゃなくなる。なんかレジェンダリーウルフとかワイルドレジェンダリーウルフとかになるはず。だから100位外れたら多分レジェンダリーじゃなくて、そうね、レジェンダリーウルフになるんじゃないかな。で、ある一定のポイント以上になるとワイルドレジェンダリーじゃなかったっけ？よくわかんないけど。そこら辺のちょっとシステムを把握してないですね。まあ、一応。まあ、スマテ始めて3日ぐらいか、でも。3日ぐらいでなったわ。確か。まあ、最初がもともと早かった。なんか、スタートがね、9100ぐらいとかだったから。まあ、こんな感じでしょう。言ってまあ、いいキャラだけど、まあ、強いキャラかっつったら別に強くはないね。全然強くない。やれることが少なすぎて、そのワンボタンゲーザーを逆手に取ったまた戦法とか立ち回りとか読み合いが必要だから、まあ本当になんかスト6のモダンに似た感じの3日で画廊慣れたわ、みんな努力不足やわ、いやっていうことではないですけど、スマートはそんなもん。まあそうなんですよね。そう。やっぱどっか足りないなっていう。そう。やれること少なくて、まあでもそう。少ないからこそシンプルに、まあ一つ一つの武器を、こう、なんかブラッシュアップして、その武器で戦っていくっていうのは、なんかそのスマートならではの、まあ、攻略法、遊び方、楽しみ方かなっていうのは思ったっすね。そう。テリーが弱いは絶対なくて、そうなんですよ。だからテリーっていうキャラ自体が強くて、なおかつスマートスタイルのテリーが出来がいいから、まあ遊べるよねっていう。いろいろやらせすぎ単純でいい。いや、そんなあなたにヤードさんどうですか？スマートテリーおすすめですよ。スマテやってみないかい。続きとケツフラスだけでそれなんて本だよし、とりあえず今日はこんなとこで、これだけはなきゃダメってのは要望。そうね。確かに、そうっすね。だから、ワンボタンで長飛と洗剤の使い分けとかしてほしいな。させてほしいな。一応まあ、フェイントとブレイキングができたおかげでかなり立ち回りの幅広がったと思うし、ジェニーに忙しい。素晴らしい。ジェニーちょっと頑張っていきましょう。まあ、SWC 終わったらきっと調整あるはずだから、さすがにあるでしょ、調整。まあそんな感じで今日は終わりたいなと思います。皆さん、花金楽しんでください。調整多分ない。俺もなんかないかもしれないなと思ってる。ありがとうございます、マルビーさん。マリンちゃんもありがとうございます。まあ明日は前やって、赤狼もちょっとやれればやりたいなっていう感じで考えてますけど、その調整怪しい。まあちょっとゆるっと期待しておきましょう。ゆるっとね。はい。ホタルが調整後前ってことにしましょう。
いや、使わないっすよ、ホタル。ホタルとかはもう女子供が使うもんだから。ダメダメ。そんな感じで。へえって。では、また。お疲れ様でした。おやすみなさい。